OK です。はい。じゃあベネスタッフ玉岡です。今回はプラグがかぶった時の対処法というのをやっていきたいと思います。まずプラグキャップを抜きますね。そうするとプラグはここに見えるんですけども、このプラグレンチを使ってちょうどここの大きい部分です。工具をはめて、そうするとあとはもう手で回っていきますんで、そうするとかぶってる状態になりますと、このプラグの先端が結構ガソリンついて湿っちゃうんで、それをもう拭き取ります。でそれプラスまだシリンダーの方に余分なガソリンが残ってますんで、この状態で空キックを煙見えた、10回から15回やります。そうするともう中が、ガソリン抜けていってリセットされた状態になりますんで、もう一度プラグの方を装着していきます。で初めは手の力で回してください。結構初めから工具を使っちゃうと、トルクが結構グッてかかるんで、ネジ山を傷めちゃうっていうのが、はい、はい。手で締め終わりました。でそこで初めてこの工具を使うんですけども、こう差し込んで、一度はめ込んでいるプラグであればこの状態からグッぐらいで OK です。であとはもうプラグキャップをつけてもう一回始動を試みる形で、はい、でついでに新品プラグに交換した場合もやっておきます。はい、なんか今イントで、はい、新品プラグ用意しました。でこれがもともとプラグの端子の先端のところにキャップがこういったキャップがついてるんですけども、プラグ使用するプラグキャップによってはこれが合わない場合があります。そういう時はペンチか何か使って、合いました。こういう状態ですね。はい、取り外した状態でプラグの方を手の力でまずは差し込んでいきます。はい、で新品プラグの場合、間に入ってるガスケット、そちらを潰さないといけないので、さっきみたいに手で回して当たりがついたところからグッグッだけじゃなくてちょっと回す、回転の距離が多くなりますね。途中でちょっと当たりが硬くなりますんで、この辺りですね。そこから硬くなったところからグッグッぐらいで、これで OK ですね。